私の名前は春子、58歳。漁師である夫の手伝いをしている。夫の哲司とは学生時代からの友人で、お互いの親が漁師という共通点がきっかけで仲良くなった。彼はあまり口数が多い方ではなかったが、優しく頼りがいがある一面に惹かれ、気づけば交際が始まっていた。交際は順調に進み、数年後には結婚を決めた。私も夫も漁師である父とその手伝いをする母を見て育ってきた。自然と同じ道を歩むことが当たり前といった感覚だった。それにお互い両親を尊敬していたので、何の抵抗もなく漁師という仕事を選び、夫婦二人三脚で協力し合えた。話すことが好きな私とは反対に、夫は冷静で寡黙な職人タイプ。でも夫は優しく、常に気を使ってくれる家族思いな性格だったので、結婚後も仲はかなり良かった。そんな私たちは結婚した翌年、一人息子となる長男の浩太を授かることができた。この長男には本当に手を焼かされたものだ。問題を起こしたと何度学校に呼び出されたことか。その都度言って聞かせたが、聞く耳は持ってはくれなかった。それでも私は他人にだけは迷惑をかけないようにと根気強く接してはいたつもりだった。長男は幼い頃からわんぱくではあったが、優しい子で仕事のお手伝いも喜んでしてくれていた。それが成長するにつれ、気づけば漁師という仕事をバカにするようになっていた。親が漁師とかマジないわ。家の中までなんか魚臭いし、普通の仕事に就けなかったのか？いい加減にしなさい。なんてこと言うの。私もお父さんも好きで漁師になったのよ。それに親が漁師をしてる友達なんていっぱいいるでしょ。ああ、もううるせえんだよ。とにかく嫌なんだよ。俺は絶対漁師になんかならねえからな。大学行って普通の会社員になってやる。長男は吐き捨てるようにそう言い放っていた。私も夫も長男に漁師になってほしい、後を継いでほしいと思ったことはない。そしてここは漁師町だから親が漁師なんて珍しくもないはずだ。どうしてここまで嫌うのかが理解できなかった。長男が漁師を親の仕事をバカにすることに、私は怒りの感情というよりショックの方が大きかった。夫は何も言わなかったが、表情から察するに同じ気持ちだったと思う。それから長男は何とか大学に進学し、卒業後は隣町の小さな会社に就職することが決まった。その就職と同時に長男は一人暮らしを始めた。ただ自立してくれるのはいいのだが、頻繁にお金の要求をしてくるのだ。今月もちょっとピンチだからまた振り込んでくれ。すぐ必要だから明日の昼までにしておけよ。また？先月も同じこと言ってたじゃない。計画的に使いなさいよ。一体何に使ってるの？別に何だっていいだろ。とにかく振り込み頼んだからな。じゃ、よろしく。さも当然といった態度の長男。苛立ちはするし、ダメだと分かっているのだが、毎回少しだけならと振り込んでしまう。我ながら本当に甘いということは分かっている。長男もそれを分かってつけ込んできているんだと思う。そんな長男が就職してから2年が経った頃、突然長男が会社の同僚である杏里と結婚すると言って我が家に連れてきた。いらっしゃい、はじめまして。浩太の母です。これからよろしくね。はいはい。お母さんたちって漁師なんですよね。私は漁師の手伝いとか無理なんで、そこまでよろしくしたくないですけど。スマホを見ながら不機嫌そうに言い放つ杏里に、私は唖然として返す言葉がなかった。ちらっと夫の方を確認すると、顔を引きつらせていた。しかし驚くのはまだここからだった。
そうそう、それで結婚式なんだけどさ、アンリが盛大にやりたいんだってよ。まあ、俺も目立ちたいじゃん。で、俺たち金ないからよろしくな。ちょっと待て、それはどういう意味だ。ちゃんと説明をしなさい。父さんたちに全額負担しろというのか？わかってんじゃん、そういうことだよ。アンリは自分の親と縁切ってるから父さんたちにしか頼めないんだよ。一生に一度しかないんだからいいだろ。また請求書送るから、じゃあ任せたからな。長男は夫にそう言うと、アンリと一緒にさっさと帰ってしまった。私たちは顔を見合わせ深いため息をつき、まあ仕方ない、これで最後と決め、長男たちの結婚式の費用を負担することにした。そして結婚式当日、無事結婚式を終え、長男夫婦に待っているように言われていたので、夫と控室で帰り支度をしながら待つことになった。私はどうにも嫌な予感しかしなかった。あの二人が結婚式費用を負担した私たちにお礼を言うとも思えない。そんなことを考えていると、長男が勢いよくドアを開けて入ってきた。おう、待たせたな。これから二次会だから手短に言うぞ。俺たち東京で生活することにした。だから家買ってくれ。私が唖然としていると夫が答えた。何をまたいきなりわけのわからんことを。転勤か？コウタの会社に東京支社なんかあったのか？あんなしょぼい会社に転勤なんてあるわけないだろ。あの会社はもう辞めた。上京してからまた仕事探すわ。だから拠点が必要だろ。家賃も高いから買った方が絶対にお得だって。この長男と夫の会話から私が結婚式で引っかかっていた違和感が解決した。長男夫婦は職場内結婚なのに会社関係の参列者が誰一人いなかったのだ。いつも冷静な夫もさすがに少し声を荒げ始めた。無計画すぎる。いい加減なことばかりするな。上京するなとは言わんが仕事を見つけてからにしろ。それになんで父さんたちがお前の家を買わないといけないんだ。お前が決めたことだろ。自分で責任を取れ。なんだよそれ。それでも親か。俺たちの貯金がなくなるじゃねえか。長男はひるむことなく横暴な態度で悪態をつく。私は長男では話にならないと思い、アンリに話を振ることにした。アンリさん、ごめんなさいね。結婚早々こんなことになっちゃって。無謀だと思うんだけど、アンリさんもそう思わない？はあ？何それ？意味わかんない。私が東京に憧れてて誘ったら乗ってきたから決めたんだけど、何か文句あんの？門出を祝って金出すのが親の役目でしょ？文句って私たちもそんなに余裕ないわよ。結婚式の費用も出したし。うっざ、金出してくれないなら親の意味ないじゃん。アンリは眉間にシワを寄せ、自分が正論とでも言いたげに責め立ててくる。私はまさに開いた口が塞がらないといった状況だ。そうだな、アンリの言う通りだ。そんな程度だとは思わなかったぜ。もう親子の縁切るからな。いいのか？嫌な笑みを浮かべた長男が私に向かって言い放つ。これを言えば私が折れると思っているのが表情から伝わってくる。だが私はもうあまりにも身勝手な発言ばかりする二人に失望していた。夫も私と目が合うとうなずいたので、決意は同じだと思った。私が深呼吸をした後、二人に向かって毅然とした態度で見据えて伝えた。わかった。もういいわ。親を何だと思ってるの？お金を出すためにいるんじゃないわ。あなたたちが縁を切りたいって言うならそうしなさい。じゃあ今日からもう連絡してくるなよ。長男は吐き捨てるように言うと、わめき散らしながらアンリと式場を出て行った。
こんなことになるなんて、と何とも虚しい気持ちになるが、いつまでも甘やかすことは長男にとっても良くない。そう心に言い聞かせることにした。あれから約10年。あの結婚式以降一度も連絡がなかった長男から唐突に電話がかかってきた。私は驚きながらも急いで電話に出た。コウタ、久しぶり。元気でやってたのね。今はどこで何をしてるの？アンリさんも元気なの？ああ、元気。なんとか2人でやってるから。それより噂で聞いたよ。1億の城を買ったんだって？あのことね。一体誰に聞いたのかしら。まあそうね。立派なのが買えたわよ。適当にあしらわれているような感覚はあったが、久しぶりに長男の元気そうな声を聞けて安心した。いくら縁を切ったとはいえ、全く心配していなかったと言えば嘘になる。そんな私に構うことなく長男が想像もしていなかった発言をした。1億の物件なんてそんな田舎だったら最高レベルだろ？いや、ほんとすげえよ。ああ、そうそう。母さんたちも年取ってきたし、田舎で2人暮らしも寂しいだろ？だから来月から俺らが実家で同居してやるよ。帰ってくるの？どうしたの？東京でうまくいってないの？仕事はどうするの？なんだよ、帰ってきて欲しくないっていうのか？理由はさっき言っただろ。仕事はまあ、なんだ、もうそっちで見つけて話はしてるから大丈夫だ。だからいいよな。わかった。お父さんにも言っておくわね。じゃあ、部屋きれいにして開けておくわ。そうだ、その時期は繁忙期で仕事に出てると思うから勝手に入っていいからね。会話になんとなく違和感は感じたが、私は長男夫婦が帰ってきてくれることが正直嬉しくてそれどころではなかった。夫に伝えると、夫も嬉しそうに微笑んで快諾してくれた。そして1ヶ月後、仕事中に無線機で連絡が入った。手が離せず放置していたが、連絡が入り続けるので手を止め出た瞬間、長男夫婦の怒鳴り声が響いた。おい、ふざけんなよ。俺たちに嘘つきやがったな。城はどこにあるんだよ。実家ボロいまんまじゃねえか。そうよ、あんた最低ね。1億の家買ったって嘘を広めてまで同居したかったの？マジでありえないんだけど。二人の大声に耳がキーンとなる。私は何を言われているのか理解しようとしたができなかったので聞いてみることに。ごめんなさい。何を言ってるのかわからないんだけど、私、家を買っただなんて誰にも言った覚えがないんだけど、そんな話、初耳よ。何嘘言ってんだよ。だってこの前電話で1億のもの買ったって言ってただろうが。それに親戚からも1億の城買ったって聞いてたんだぞ。ここで私はようやく何のことか理解ができた。ああ、それね。私が買ったのは船舶よ。仕事で使う船をおじいちゃんの遺産で買ったんだけど。そう答えると長男夫婦は無言になった。漁が盛んなこの町の人は家の購入や建て替えより漁船や船舶の方にお金をかける傾向がある。近所の人が少しでもいい船を買うと町中で噂になることも多い。財産を築くという意味で城と呼ぶ人もいるのだ。昨年漁師だった私の父が亡くなり、かなり凄腕の漁師だった父には多額の遺産があった。母はもう何十年も前に他界していたので、一人娘だった私が全て相続することになった。そしてそのお金で船を購入したというわけだ。その噂が巡りに巡って親戚を通じて長男の耳に1億の城を購入したとの情報が入り勘違いをしたようだ。長男なら船イコール城と比喩して呼ばれていることは昔からの習わしと分かっていたはず。しかしすっかり都会色に染まったため忘れていたんだろう。
そこで長男が震える声でようやく口を開いた。おい、マジかよ。じゃあ豪邸は？それにじいちゃんの遺産は？まだ残ってるんだよな。私たちに豪邸なんて必要ないでしょ。だから当然そんなのないわよ。家は昔と変わらない。それにおじいちゃんの遺産ももうないわよ。おいおい、ちょっと待て。マジでふざけんなよ。俺たちの計画どうしてくれるんだよ。私がありのままの現実を突きつけると、また長男夫婦が発狂し始めた。どうやら二人の計画とは、まず城のような豪邸になった実家に転がり込む。次に私の父が亡くなったことは当然連絡を入れてはいたため知ってはいたようで、その遺産で贅沢な暮らしをする。そして余ったお金で株を買って運用し、お金を増やしながら暮らす予定だったらしい。だが豪邸どころか父の遺産すらないことに怒りに火がついたというわけだ。10年前に絶縁すると言ってきたのは長男夫婦だ。父の訃報を伝えても連絡すらよこさなかったというのに、一体どの口がそんなことを言うのか。さらに驚いたのは、長男夫婦はこっちでの仕事は見つけていると言っていたのに、それは嘘で当てもないというのだ。貯金も株のトレーダーになるからと、初回の運用資金として全額つぎ込んだという。しかも運用している株は大暴落しているという始末。そんな長男夫婦の計画性のなさと他力本願な考え方に、私は呆れて黙って聞いていた。聞けば聞くほど怒りがこみ上げてきたが、二人は構わず怒鳴り散らしてくる。聞いてんのか？計画が崩れたのはお前のせいだ。責任取って金よこせ。そうよ、こんなとこから引っ越す金もないんだから。豪邸もないのにこんな田舎に住むなんてマジで嫌。なんとかしろ、嘘つきババア。我慢していたが、私はもう怒りを抑えるのも限界だった。いい加減人に頼ったり責任を押し付けるのはやめなさい。全部あなたたちの責任でしょ。そろそろ現実を見なさい。これが最後の通告。どちらか選びなさい。家もお金もなく二人で路上生活でもするか、私たちと一緒に暮らしてやり直すか。ただやり直す場合はもう甘やかすことはしないし容赦もしない。その腐った根性を徹底的に叩き直すから覚悟するように。私が言いたいことはすべて伝えた。この後に及んでまだ選択肢を与えてしまうなんてまだ甘いのかもしれない。ただこれで本当に最後だ。私たちから離れるのであればもう何があろうと助けることはしない。この私の言葉に長男夫婦はやっと自分たちが置かれている立場が分かったようだった。反論もなく私に従うことを選択した。その後、長男には今まで馬鹿にして毛嫌いしてきた漁師としての仕事を夫の下で手伝いとしてさせている。最初は嫌な顔をしながら適当にしていたが、夫も私も一緒に仕事をする上で甘えを許す気はないので厳しく接した。海の上では一つの緩みが危険を招く恐れがあるのだ。少しずつではあったが、漁師としての大変さを分かってくれたようだ。仕事中は文句を言うことがなくなり、多少は成長しているんだと思う。ただ残念ながら家にいるときはまだ悪態をつく。今さらどこまで改善するかはわからないが、再教育をしてまともな大人に近づけるようにしていこうと思う。アンリはというと、働く気は全くないようで、魚も触れないという。なので私たち3人が仕事に出ている間は家事をさせている。私も家事に要する時間が減るのはありがたかった。だが、アンリは掃除はできない上、料理もできないときた。これでは困るので、面倒そうなアンリに根気強く家事を教えた。数ヶ月もすれば、まだブツブツと文句は言っているが、なんとか一人でこなせるようにはなった。
安利も少しではあるが魚を扱えるようになったので、いつかは長男夫婦がと思ってしまう。ただこの二人の性格を知っているだけに簡単に信用はできない。そこは慎重に見極めていこうと夫と話している。一方、私も手が空く時間が増えてきたので、長年漁師の傍ら案を練り続けてきた加工食品製造の事業を立ち上げることができた。かなり評判もいいようなので嬉しい限りだ。